真剣な人権侵害がね、ウイグルで行われてるっていうふうに国連の報告書がついに出ましたね。まあ一応国連っていうのはもうどうしようもない機関ではあるんだけれども、やっぱり中国は一応国連のね、安保理の常任理事国ですから、国連の安保理の常任理事国としての節度ある対応はですね、制裁上でも保ちたいと思うわけですけども、そのね、常任理事国の中国様がですね、国連からですね、まあ、クソみそに言われるわけですよ。でそれがちゃんと報告書ということでかなり踏み込んだ内容になってますから、これは中国からしたらもう大恥ですよね。まあこれまでね、こんな報告書を出せるわけないだろうっていうふうに近平側は鷹をくくってたのかもしれませんですけども、やっぱ中国ってメンツを大切にするわけですから、でめちゃくちゃなことやっておきながらも正当だと彼らは言ってますし、内政干渉をするなというふうに外国に対して言ってるわけですけども、まあもちろんね、内政干渉ってダメなわけなんですが、それでもね、これだけの人権侵害が行われていたら、これはですね、内政干渉だというねことでは免れないです。どんなにね、主権国家が存在していて主権を行使できるそういうね、あの統治が行き渡っていたとしてもですね、自国民を虐待し虐殺し強制労働させるという、そんな権限はもう鼻から国家にはないということなんですよね。ですからいくら内政干渉だと言ってもですね、逃れられないこともあるわけなんです。まあこの弁務官が退任日ギリギリに公表したということでね、これはあの内容はかなり踏み込んだもので、もうこれを読んでしまえば、まあ反社みたいなもんですよ。そういう国とお付き合いをすること自体がもうね、道徳に反する、そういう国の商品を買うこと自体がもう道徳に反するんだというね、これを受けて中国側が反省しますと、ウイグルの人たちごめんね、もうやめるからっていう風になりゃいいけど、多分なんないんですよね。いや問題はない、問題はないと中国は言い続けるしかないですから、そういう風にやって国連の調査の報告がおかしいんだ、アメリカおかしいんだって、自分たち悪くないんだって言って、一応制裁は保とうとしますけども、それでもね、このメンツを大切にする中国からしたら、ここまであからさまにね、もう完全に名指しでね、国連の報告書でも糾弾されているというのは非常に手痛いですよね。はい、武田恒康チャンネルの切り抜きチャンネルをご視聴くださいまして誠にありがとうございました。動画の評価、いいね、チャンネル登録もお願いします。本家武田恒康チャンネルでは毎週木曜日夜8時、日々の新聞から話題のニュースを取り上げ、わかりやすく解説する番組をライブにて配信しています。よろしければ生放送も見に来てくださいね。